はい、こんばんは。 KTC 放送局の健太店長です。朝見てくださっている方はおはようございます。お昼の方はこんにちは。今日も元気に動画撮っていきたいと思います。よろしくお願いいたします。ねえ、始まりました。またはい、また始まりました。はい、以前にもですね、動画にしたんですけども、上に引っ越してきた会のやつらがですね、マンションのね、このマンションの上、僕らのこの部屋の上に引っ越してきた会のやつらがですね、うるさいんすよ、めちゃめちゃ。はい。もうね、昼夜問わずどっかうるさくて、なんかもうわざと足踏みしてんのかなって、もうドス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 で、もうひどい時はゴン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 、なんか足音じゃなくてなんか落っことしてるんですよね。はい。でそれがすげえ腹立ったんで、まあ以前の動画で、数ヶ月前の動画で、このクイックルワイパーじゃねえや、上の階がうるさいから、このクイックルワイパーでなんか上をドカドカやってみた結果みたいなね、はい、でそういう動画を撮ったんですよね。まあ見てくださった方結構いらっしゃったんで、知ってる人も多いと思うんですけども、でそれで一時静かになったんですよ。もううるせえってポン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 ってもうつきまくって、はい、それで一時静かになったんですよね。うん。でまあよかったなと思って、あれうるさかったってこと気がついてくれたんだなと思って、まあ数ヶ月ねそんなにうるさくなかったんですよ。まあたまにそれでもどかどかうるさかったけど、まあまあ許容範囲だなと。うん、で僕もなるべくね、やっぱ嫁さんと暮らしてるんで、ね、僕がいない時にね、逆にあっちから報復されても嫌ですし、はい、あんまり角が立つのも嫌だからね、まあちょっとぐらいは我慢しようと。はい。まあそんな感じで、まあ動画撮ったんですけど。でね、そっからしばらくさ、まあ何にもなかったんですけどね、昨日ですよ。もうね、なんかね、これわかんない。上に夫婦が住んでんのか、子供がいる、まあそのね、まあ世帯なのかちょっとわかんないんですよ。わかんないんだけど、昨日喧嘩してたのかな。なんかボーリングの球かなんか落っことしてんじゃねえかなってぐらいゴーンゴーンって、でもう嫁さんも何ってびっくりするぐらいの音。はい。夜のね8時ぐらいでしたかね。うん、別に寝てたわけじゃないんですけど、もう僕ブログ書いてたんですよね。その時ガーンって上の なんだと思って、嫁さんが何って言うから、まあまた上の会社なんか喧嘩でもしてんのかねって、僕その時まだね、まあ1回ぐらいいいかと、まあなんか怒っとしちゃったんだったら、まあそんなの誰でもあるし、まあ一回ぐらい別にゴーンって怒っとしちゃって、まあそりゃいいよと。こけたのかもしれんしね。うん。それがあったらいいやと。で、嫁さんがお風呂入ってくるって風呂入ってた。で、僕ブログ書いたんだね。そしたら、断続的にゴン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 なんかなんか怒っとしてるんですよね。投げてんのかな？うん。で、何が起きてるかちょっとわからないんですよ、上で。だけど、普通に転んで、もしね、あーっ、ゴーンって転んでしまったとしたら、そいつ30分くらい転び続けてるんですよね。そんなありえないじゃないですか、転び続ける人間なんて。そんな広くもないですしね。ね。で、なんか物を倒してしまったんだとしたら、1回や2回やったらわかりますよ。あ、やべえ、あ、やべえって。ね。30分くらい、うわ、やべえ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 って、お前どんだけおっちょこちょいなんだっていうね。それもありえないじゃないですか。だから、これなんかわざとやってんのかなって、やっぱそういう風に思っちゃって、でも我慢しようと。まああんまりちょっとね、さっきも言った通り、僕がいない時にね怒鳴り込んできて嫁さんしかいなくてっていう、そういうシチュエーションも考えられますから、それはちょっとやだ、避けたいと。うん、俺がいる時に来たって別にいいよ、木刀で一発バーンって一発だけいいだけなんだから、はい。まあなるべくやっぱり穏便に済ませたいですしね、何事もなければ一番いいから我慢してたんですよね。うん、なんかうるせえな今日、さすがに心ちょっと頭くるけど、まあまあしょうがないしょうがないって、インド方式インド方式って我慢したんですよね。はい。そしたらはもうまたですよね、その嫁さんが何ってびっくりするぐらいのやつがまたガーンって来たんですよ。はい。もう頭きて、もうこのエクスカリバーですよね、持ってきて、もう、わあ、この野郎、この野郎、うわあって、もう、ボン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 、100発ぐらいついてありました。しかもこれ壁に穴開くんちゃう、天井に穴開くんじゃないかなっていう、ちょっとあの辺後ついてるけど、もう、ボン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 、俺ももう穴開かない程度の力でもう、とにかくうるさいんだよ、うるさいんだよっていう呪文唱えながら、ついたんですよね。
でももう今回は俺も2回目だったんで、その出来事がね、うるさいかった、あまりにもそのうるさい度が過ぎたっていう出来事が2回目だったんで、もうあまりにもうムカついたんで、クイックルワイパーだけじゃどうしてももう、ダメでね、はい。もう昇竜拳もかなり10発ぐらいいました。バーンバーンバーンって、はい、ジャンプして。で、そしたら嫁さんが今度風呂から、どうしたの何って今度風呂から出てきちゃって、あいあの、うるさかったんで、ちょっと、昇竜拳やりましたっつって、はそんなこんなだったんですけど、ちょっとこれ聞きたいんですよ。皆さんの意見を。何やってるんすかね、上。一体。昨日はあまりにも嫁さんが何言って出てこなかったら、俺ベランダから言おうかなと思ったんですよ。うるさいんじゃボケって、てめえらつって。人が下手に出てらって。ね？おい。メープルシロップぶっかけるぞっつって。パンチ弱いけどね。うん。もう本当でも直接言いに行こうかなと思ったぐらいうるさかったの、昨日は。なんか、もう足音じゃなくて何かを落としてるんですよ。だって何ですかね、足音ドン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 じゃなくて、響くなんかその硬いものと硬いものがぶつかってる音なんですよね。多分床と何らかの硬いものがぶつかってる接触音なんですよ。カンコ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 ンって。ええ、何をやってるかはさっぱりわからないんだけども、何やってんだ？奴ら何やってんだ？一体何やってんだ奴らっていう。誰かこれ予想してくれません？コメント欄で一体何してんのか。だから本当に、現実問題考えられる何をやってんのかをちょっとね、考えてほしい。もしかしてそれによっては、あ、それだったらちょっとしょうがないかって俺もなるかもしれないじゃないですか。もう、致し方ない音なんだったらね。まあ、あっちにとって致し方なくても、こっちにとってはまるっきり致し方なくないんで、抗議する権利はあると思いますけども、はい、ね。もしかしたらでも2階のやつら、お前ら1階に住んでんだから、ちょっとぐらいの音我慢しろよっていうスタンスなんですかね。僕2階に入ったとしたら、僕ら2階だから、なるべく下の人にね、迷惑かけないように、音をあまり出さないように生活しようねってなるけどね。上の奴らのスタンスとしては、一回なんだからお前それ我慢しろよっていう、そういうスタンスなんですかね。で、そう考えるとさらにカッカしてくるんですよ。これ勝手に俺の想像なんですけど。でね、俺思ったんですよ。前回のその騒音問題があってから、もう結構動画も伸びたんですけど、いろいろ自分でも反省しまして、まあちょっと、まあ大人げなかったなと。ね。まああまりにうるさかったからやったんだけど、でもまあやっぱ大人げなかったかなと。日本ではね、子供の時に、子供にね、親が、ねえあんたね、なるべくね、他の人に迷惑かけないように、ね、そういうふうに生活するんだよって、こういうふうに大抵教えられるじゃないですか。ね、周りの人に迷惑かけちゃダメだよって。だけど、インドかな、確か。インドの教育法としては、ね、なって、お前も、周りに迷惑をかける。どうしてもね、頑張って気をつけてでも、周りにどうしても迷惑かけてしまうからねと。だからその代わり、周りから迷惑をかけられた時に、それを許容できる人間になりなさいと。ね。こういうふうに教わるそうなんですよ。はい。ね。どうしても人間生きてれば誰かしらに迷惑かけてしまうから、はい。誰かから自分が迷惑をかけられた時に、それを我慢できるような人間になりなさいよと。ね。日本では、ね、人に迷惑絶対かけちゃいけませんよっていうふうに教えられるけど、なんかインドでは人の迷惑を許容できるような人間になりなさいよっていうふうに教えられるって、なんかこれ誰かが聞いたことあったんですよ。だから僕はインド方式で、まあ、そうだなと。上の人も、ね、俺に迷惑をかけてるかもしれないけど、俺も誰かしら迷惑かけてるでしょうし、だったらね、上の人のちょっとした迷惑を俺も許容できる人間になろうと。ね、僕はガンジーになろうと思って、ちょっと心を入れ替えたつもりだったんですけど、昨日はあまりにもちょっとうるさかったね。はい。何やってんすかね、あれね。子供がもしかしているのかな。でもだとしたら、まあ、ちょっとはね、子供いるんじゃしょうがねえかって俺もなるかもしれないけども、でも子供があんなに床にボーリングのためとかなんか硬いものぶつけたら普通注意するけどね。2階なんだからさ、っていう。で、もう一つ思ったんですけど、まあ、引っ越しの挨拶に要は来てないんですよね、上のやつら。別にいいんですよ。引っ越しの挨拶って強制じゃないし、
必ずやんなきゃいけないかって言ったらそうじゃないと思うしね、今の時代。まあ、俺らは行ったけどね。俺らは行ったけど、誰一人来てないんですよ、このマンションの。隣も来てないし、隣2回ぐらい変わったけど、やっぱ来ないんですよ、引っ越しの挨拶に。ね。で、もちろん上の人も来てないし、そう。で、やっぱこれもね、俺大きいと思うんですよね。俺別に挨拶来いよって思わないですよ。めんどくさいから、俺も。来てもらわなくていいんだけど、なんかその、上に引っ越してきた何々ですって顔を見てて、こういう人が住んでるんだってちょっとわかると、若干うるさくても、あの人たちはもしかしたら喧嘩してんのかなとか、で、例えば子供がいるってのがわかれば、子供がちょっとうるさく騒いじゃってんのかなって、やっぱ顔が見えてるとね、ちょっと違うんでしょうね、僕もね。得体の知れない誰かもわかんないやつが、まるっきり顔も知らないやつが何をやってるかわかんないから、想像で結構やっぱいろいろ考えちゃうんですよね。良くない方のことをわざとやってるのかなとか、もっと静かにできんだろうとかね。はい、あ。でもこれも大きいのかなってちょっとね、昨日思いましたね。いや、そういう意味でも引っ越しの挨拶って意外と大事なのかもしれないですね。ね、最近ね、ほんと引っ越しの挨拶ってなくなったんでしょうね、なんかね。来ないもんね。俺引っ越すたびに一応なんか本当にね、もう粗末なものですけど、本当に粗末なものですけども、引っ越しの挨拶は一応したけどな、昔は。今はないんだろうね。別になくても、さっきも言った通りなくてもいいんだけど、めんどくせえから。だけど顔が見えてない分、やっぱりこういうなんか、うるさいこととかあった時に、ちょっとなんかね、あれだね、なんか、余計気が悪いんだろうね。顔、どんなやつがこれやってんだろうって。で、想像、イライラしてる時に想像すると、すげえムカつく顔が出てきちゃうんですよね。はい。そう。でもうるさいな、本当に。今日もなんか朝から、昨日よりかはいいんだけど、足音がうるさいんだよな、本当に。そんなになんか、足音、ドスドス歩くかね？家の中でなんかあれ、肩で風切って歩いてんのかなって思っちゃうぐらい、ドシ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 って歩くんだよね。お前ら何キロあんだ、この野郎！っていうね。本当に。でもね、そんなにでかい人ね、うちの物件の住民で見かけないんですよね。だから、わかんないけど、ただね、僕の家ね、なんかね、たまに挨拶しかとする夫婦がいるんですよ。こんにちはーって、すごいこの距離で、このタブレットとの距離で言っても、シカトしていくやつがいるんですよね。嫁さんがこの間、なんか女性に、こんにちはって挨拶したけど、完全にスルーして、なんか家入られたみたいな人がいたらしいんだよね。だから、わかんないよね。ほんとちょっと様子のおかしい人もいるから、ねえ、そういう人なのかな。でもそういう人だった場合、やっぱり俺がいない時に、嫁さんがね、しかいない時に、なんか、ガンガンね、殴り込まれてきても困るし、大変だね。やっぱりこの騒音問題があれだったら一軒家に住むしかないのかね。以前の動画、その、うるさいって動画出した時に、すごい、その動画のコメント欄、結構ね、多数のコメントが寄せられて、うちも苦しんでますみたいな、うちも上の人がうるさいですみたいな、で、うちは下の人が逆にうるさいですとかみたいなね、隣がうるさいですとか、結構本当に騒音に苦しんでる人多いみたいなんですよね。はい。だからね、やっぱ一軒家に住むしかないのかな。これどこ行ってもあるんでしょうね。はい。というわけで、まあ、あまりにうるさくない限り、ちょっともう一回俺、僕我慢しますけど、次うるさかったら、もうベランダから上の階よじ登って、窓をガラスで割って侵入して、催涙スプレー100分ぐらい、ゼロ距離噴射してやろうかなっていうね。はい。死ぬわ。嘘です。我慢します。はい。というわけで、KTC 放送局の健太店長でした。同じように騒音問題で苦しむ人、いましたらなんだ。 頑張りましょう。一軒家を狙っていきましょう。はい、というわけで、 KTC 放送局メンタルでした。